はい、どうもこんにちは。フィギュア大好き、と一貫です。本日が何の日かご存知でしょうか？そうです。僕の誕生日です。すいません。下にね、おめでとうコメントをよろしくお願いします。ちなみに、キズナアイちゃんと同じ誕生日です。ということで、今回は誕生日が3ヶ月後のこちらの方からチェックしていきたいと思います。ファットカンパニーさんから予約開始となりました。冴えないヒロインの育て方より、カカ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 とめぐみでございます。はい、こちらはですね、前回のワンホビでデコマスを撮影させていただいたのですが、なかなかにね、良きでしたね。ちなみにこれはネグリジェではなくてルームウェアだそうです。ルームウェア。いやいや、普通 JK はね、高校生はジャージだろうと。まあせめてね、ユニクロじゃないのって思うんですけれども、まあ僕もね、ユニクロ着てますし、どこが冴えないヒロインなんだよと、まあそんなツッコミも入れたくなりますが、まあでもね、はい、大人になった加藤と、まあそういう風にも見えますよね。だってこれ、高校生の加藤とは一言も書かれてないですから、もしかしたら大学生、あるいは社会人、さらには人妻と、まあそうやってね、想像する楽しさもありますからね。ちなみに僕の脳内では人妻でございます。若妻ね、若妻。で、そんなさりげないお色気の加藤のフィギュアなんですが、スケールは7分の1となっておりまして、販売価格が税込みの21,800 円となっております。まあ、お座り系なんでね、ちょっと小さいかなとも思いますが、でもなんか大きめのクッションとか、あとふかふかの台座クッションみたいなのもあるので、それなりのボリュームはありそうです。ただこれね、なかなかにエロそうなので、僕はこれ買いですね。はい、買いです。で、予約しますとこちらが来年の5月の出荷予定なんですが、ついにですね、このような告知がされてまして、ファットカンパニー製品の製造遅延販売延期に関するご報告と題しまして、日頃よりファットカンパニー製品をご愛顧いただき誠にありがとうございます。製造遅延販売延期についてご迷惑をおかけして申し訳ございませんと書かれてまして、で、その原因が新型コロナウイルスによる影響は収束しつつありますが、その後の人員不足による影響が大きくなっていると。ただ今後の見通しとしては状況の改善には向かっていて、で、2024年の2月頃には解消されるのではと見込んでいるそうです。で、ここに遅れているリストとかも書かれているんですけど、このようにね、かなりの数が遅れているのと、まあ、遅れているのにもかかわらず新作をね、どしどし出してきて、まあ、それが雪だるま式に遅れていることに、まあ、消費者の方も苛立っているのではと思われます。で、ここに記載されている変更前発売予定月も遅れている予定月ですから、本当はね、もっともっと遅れてるんですよね。ただね、まあコロナとかで遅れたのは仕方ないと思うんですけれども、それでもね、楽しみに待っている人が多数だと思うので、クオリティだけは落とさないようにしてほしいですね。僕も先日ね、遅れてやっと届いた岩永琴子、あれね、とっても良かったので、まあ遅れてもね、クオリティが高ければ、それでいいかなと思ってます。そして変わりまして、マックスファクトリーさんから、レーシングミックの2022トロピカルバージョン。2022のレイミクは、イラストレーターの猫さんですね。猫さん。NECO の猫さん。僕も大好きなイラストレーターさんなんですけど、このレイミクもまた可愛いんですよ。レイミクらしい、細くてね、スタイルのいいミクさんなんですが、トレードマークのロングツインテはお団子状にまとめていて、で、タイトル通りのトロピカルな雰囲気になっているのと、あとね、布面積が非常に少ないと、特に下の方がローライズになっていて、前の方も際どいんですけれども、後ろの方はもうくっきりと割れ目が見えています。いや、これは素晴らしいですね。このバックショットはやばいです。トロピカルに溶けちゃいそうです。でもね、このレーシングウェア、もうかっこいいですよね。こんなに面積少ないのに、まあ、これがね、さすがの猫さんっていう感じ。あと、この顔のね、太眉なのも最高。これはね、僕欲しいですね。こういうミクさん大好きです。で、こちらのスケールが7分の1で、販売価格が税込みの22,900円。ですが、今回もこちら、マックスファクトリーさんは、販路限定になってまして、グッスマオンライン、アマゾン、アミアミでの販売となっております。お値引きはなしでございます。
まあでもマックスファクトリー製ですしね、僕はこれも欲しいな。で、必ず欲しい人はグスマオンラインの受注期限の8月9日までに予約をしてください。で、予約をするとこれは来年の5月に出荷される予定です。そして変わりまして、こちらがフリングさんから、盾の勇者のラフタリア幼少期バニーバージョン。どうもね、ラフタリアの多くの方々が幼少期がいいんだよなという声がね、その声が届いたのか、ロリロリのラフタリアが4分の1スケールのバニー姿でのフィギュア化です。いやー、しかもね、これウサ耳がね、可愛いんですよ。なんかちょっとでかいんですよね、このウサ耳が。で、そんなね、白いウサ耳も交換なのかな、取り外して、このようにね、普通の耳にもなるようです。あらあら、こちらも可愛いと。いや、本当に可愛いですね、これは。ペロペロしたくなりますね。で、衣装もこれがバニースーツみたいになるのかな。それがなんかね、適度な光沢感があって、これもまたちょっとエロいんですよで、足には白いタイツ、これもロリの定番ですね。で、後ろ姿も可愛いと。いやー、これはやばいですね。なんか尻尾がね、タケノコの里みたいになっていますこれもペロペロしたい。で、そんなラフタリアなんですが、スケールは4分の1で、販売価格が税込みの38,500円です。38,500円。いやー、幼少期でも価格は大人並みなんですね。で、しかもこれも販路限定でお値引きはありません。グッスマオンライン、グッスマオンラインの D アニメストア、Amazon アミアミ駿河屋のみでの販売となっております。で、予約をすると、これは来年の2月に出荷される予定です。で、変わりました、こちらがグッスマさんの月姫から、シエル第7聖典第3シーン、出血死ブレイド。なんかね、難しいタイトルなんですけど、こちらも前回のイベントで展示があったんですが、いよいよね、予約開始となりました。で、でかいんですけれども、これね。羽、変翼みたいに見えるのが、これ、武器なんですよね。めちゃくちゃでかい武器を持っていて、で、これのおかげで飾る場所と金額もお高くなっていると、スケールは7分の1で、販売価格が税込みの28,800円です。北川マリンはあんなに安かったのに、どうしちゃったの、グッスマさんっていう感じなんですけれども、まあ、これはね、造形が全く違いますし、やはりね、台座を含めたボリュームね、全高がブレード、武器を含んで約 470mm なので、かなりでかいです。だからまあ、こういうのが好きな人にはたまらないフィギュアになっています。でもやっぱりこういうのはね、飾ったらめっちゃかっこいいんでしょうね。なんか海外の人とかこういうの好きそう。あとよく見ると衣装なんかもね、ボディースーツみたいで、エロかっこいいんですよね。こういうのもね、僕好きなんですよ。で、こちらは一般量販店でも買えますので、Amazon だと今25,000円くらいで買えるようです。で、予約をするとこれは来年の6月に出荷される予定です。で、変わりましてこちらが、アミアミアマクニから予約開始となりました、5等分の花嫁の中野一花ウェディングバージョン。天国さんもコンスタントにこの5等分の花嫁出してますよね。僕はね、買ってないんですけれども、でもね、デコマスを見た限りではなかなか良かったですよ。なんかね、ミクがめっちゃ良かったような記憶がある。で、今回は一応僕の中では一番好きな一花です。真っ白なウェディングドレスをまとってのフィギュア化です。いやー、いいですね、この白っていうかパールがかったホワイト、パールホワイトっていうのかな、これがなんかリアルなウェディングドレスっぽくて、めっちゃ雰囲気出てますよね。なんだろう、この指、長手袋と胸周りあたり、ここら辺の造形、このシワの造形とかがね、めっちゃリアル。あと顔も素直にいいし、髪の毛の塗装とか造形もすごく綺麗ですよね。で、こちらのスケールが7分の1で、販売価格が税込みの28,600円となっています。で、これはアミアミさんでしか買えません。アミアミさんのサイトで予約をしてください。一応受注期限が10月の11日までとなっています。そしてこちらがうんこパフェで話題のアニプレックスさんから、青豚のお出かけシスターズから、あずさ川かえでが予約開始となりました。結構ね、青豚は前さんばっかりがフィギュア化されていて、かえでのフィギュアも出してほしいという声も多かったので、ようやくのフィギュア化となったわけですね。まあ、これも今回の劇場版のおかげですよね。皆さんはもう見ましたか？僕はまだ見ていません、豚野郎です。いや、でもこれ可愛いですね。なんかまあ冬の制服っぽいので、物語も冬の季節っていうことなんでしょうかね。
なんかこの巻いているマフラーが可愛い雰囲気を醸し出してますよね。で、下には黒タイツを履いていると、これで何デニールくらいあるんでしょうか。でも僕はね、結構濃い色、真っ黒くらいのタイツが好きです。はい、豚野郎です。で、こちらのスケールが7分の1で、販売価格が税込みの 18,900円です。で、こちらは完全受注生産となってまして、受注期限が9月の3日までなんですが、なんと7月30日までに予約をするとクリアポスターが付属するとのことです。あと、それとは別にポストカードも付くとのことで、多分これじゃないのかな、おそらく。違っていたらごめんなさい。なので、買うのであれば7月30日までに予約することをおすすめします。いやー、これ映画を見たら欲しくなるんだろうな。ちょっと見に行っちゃおうかな。きっと面白いんでしょうね。アウターでも全部面白いですよね。で、予約をすると、これは来年の9月にお届けされる予定です。はい、ということで今回は以上となります。今回も紹介したフィギュアの予約先リンクを下の説明欄に貼ってありますので、そちらからチェックしてみてください。ではでは。